それでは四つん這いになっていきましょう。膝をマットの幅に開いていきます。足の親指同士くっつけてかかとの上にお尻、ゆっくりと吐きながら腕長く伸ばしておでこを床につけていきます。余裕があれば息を吸うときに腕長く伸ばしてあげて、吐く息でまた上半身がももとももの間に沈むような感覚です。呼吸を腰から背骨に通してあげるようなイメージで、腰や足の付け根、下半身の疲れのリリースにもなっていきます。ゆっくりと吸いながら上半身を起こしていきましょう。四つん這いになります。膝と膝の間、げんこつ1個ちょっとぐらい、手のひら大きくパー、肩の真下に手首、足の指先立てて吸いながら体反らせます。吐く息で足の甲を伸ばして背中を丸めていきましょう。呼吸に合わせて繰り返します。吸う息で足の指先立てて体反らせて、吐く息で足の甲を伸ばしてお腹ぎゅっと引き入れて最後胸の真ん中持ち上げます。もう一呼吸。吸う息で一度ニュートラル四つん這いに戻っていきます。吸う息で右足まっすぐ後ろ、足首90度。バランス取れたら左腕、耳の横、肩の力リラックスです。お腹と腰で挟むようなイメージ。ゆっくりと次の吐く息で肘と膝を胸に引き寄せて背中丸めます。吸う息で手足長く伸ばして、吐く息でももを胸につくぐらいに引き寄せます。もう一呼吸。吸う息で手足伸びたら、吐く息で左の肘と手のひら床、右の足の指先外に向けて、吐く息で膝を肩に向かってぎゅっと引き寄せます。吸う息で長く伸ばして、吐く息で脇腹をしっかりと縮める意識で、足伸ばすときヒップラインを感じるところまでしっかりと。もう一呼吸。吸う息で足が伸びたら、吐きながら膝を戻して腕も戻します。今度反対側。吸う息で左足まっすぐ後ろ、足首90度。バランス取れたら右腕、耳の横、肩の力リラックス。お腹引き入れて、吐く息でゆっくりと肘と膝を胸に引き寄せていきます。吸う息で手足長く伸ばして、吐きながらぎゅっと引き寄せます。もう一呼吸。吸う息で手足が伸びたら、吐く息で右の肘と手のひら床に、左の足の指先外に向けて、吐く息で膝を肩に向かって、吸う息で手足長く、
吐いて脇腹縮めます。自分のペースで。さあ、足の付け根滑らかに動かしていきます。もう一呼吸。吸う息で伸びたら吐きながら膝を下ろして右の胸戻していきます。そして足の甲を伸ばしてお尻かかとの上に戻して軽く肘を曲げて肩の力リラックス。そうゆったりと穏やかな呼吸続けます。吸う息で上半身ロールアップ。そう、正座の状態で一息リラックスです。